はい、養蔵の芸術。今回もショート、私のショート、私の短歌です。星流れ、幼き日々に我返る。もう87歳だけど、私が10歳ぐらいの時に縁故疎開で丹波の空に見た、あの星が流れる、これを思い出す。今星の流れるのを見るとそれを思い出す。星流れ、幼き日々に我返る。次、イカズチ、雷という。イカズチのとどろき渡る冬の波。イカズチのとどろき渡る冬の波。家内と北陸を旅行したとき、それは冬だった。雷が鳴る冬だった。宿屋から聞いた。あの音を思い出している。あの海を思い出している。イカズチのとどろきを渡る冬の海。これは似たようなところで2つ歌っているので、北の海になっている。イカズチのとどろき渡る北の海、これは北陸の海のことである。北の海、イカズチのとどろき渡る北の海。次は猫の恋。猫の恋。猫は盛りがついとつくと、夜中に鳴く。あれはオス猫が鳴いとんかメス猫が鳴いとんか知らんけれども、多分オス猫だろうと思うけれども、猫の恋、あれを猫の恋という。猫の恋、昨夜も続き我眠らす。何日も続いている。昨夜も眠れなかったなという。猫の恋、昨夜も続き我眠らず。次は春という字だね。春、冬木立、その行く先に春がある。冬木立、その行く先に春がある。
その次春という字、桜咲き、俺とお前の春が来た。桜咲き、俺とお前の春が来た。これは老いという字である。老、老いの実に草燃ゆる春また巡る。老いの実に草燃ゆる春また巡る。次は幽帝降雨。幽は、幽帝というのは人気のない静かな趣のある庭、これを幽という。幽帝庭、降雨、赤い雨なし、赤い雨というのは花が散る落花のことである。幽帝に花が散ると言うている。